歌展をご覧の皆さん、こんにちは。佐藤光大です。この度2月8日にメジャーデビューシングルスノーグローブをリリースさせていただきます。この曲はですね、結構今までの自分にはなかった感じの、少し、ちょっとポップでロックな、キャッチーな、ナンバーになっております。この内容としてはですね、それぞれこれから別々の道へ歩む、まあ、友達だったり仲間だったり、まあ、カップルもそうですけれども、これから4月、まあ、3月4月に向けてですね、卒業だったり進学だったり新社会人だったりって別々の皆さん道が歩む方もいらっしゃると思います。僕もその道を歩んできたものとして、そういった方々に向けたメッセージソングとなっております。カップリングに収録されているのはダイヤモンドダストフィーチャリングエグザイル小吉なんですけれども、この曲はもともと一緒にユニットを組んでた彼がですね、僕に何でしょう、手紙を書いてくれたような感覚で、ライティング歌詞を書いてくれたんですけれども、まあ、当時一緒に活動をしていく中で別々の道に、それこそ僕らも歩んでですね、10年ほど経ったんですが、今になって、彼がその僕に対して夢を叶える奇跡っていうのを書いてくれた楽曲になってます。僕と小吉のその出会い、そして別々の道に進むっていう流れはですね、スノーグローブが生まれたストーリーの一部でございます。そんなダイヤモンドダストは、まあ、小吉から当てられた歌詞ということで、夢を叶えていく奇跡だったりを、書いてくれました。今回一緒にレコーディングとかもしたんですけれども、本当にまあ十数年ぶりにレコーディングをしてですね、非常に楽しい時間を過ごさせていただきましたし、ダイヤモンドダストは結構スタイリッシュな曲なんで、割とスタイリッシュにちょっと歌唱をしてみたり、僕のまあ歌唱に小吉が結構合わせてくれたっていうニュアンスが今回ダイヤモンドダストに関しては強かったです。ただスノーグローブに関しては、今までにはなかったような感じの、まあ、発声法といいますか、結構まあ、形にとらわれず、思いっきり自分の魂の叫びといいますか、心の叫びをエモーショナルに歌わせていただいて、初めてのなんかチャレンジした感じの楽曲になってますので、このメジャーデビューというタイミングで新しい自分も引き出せたし、もともとやってたユニットの盟友と曲を出せたっていうのも、すごく非常に僕にとっても大きなスタートになるかなと思ってます。ピックアップフレーズなんですけれども、僕のお気に入りのフレーズはですね、スノーグローブで通い慣れたコンビニの前でコートの襟を立てながら、去年よりも寒いかもなんて、厚着した君が足跡増やしに来たっていう歌詞があるんですね。これ結構、リアルな、まあ、僕北海道出身なので結構雪景色っていうのがすごく目に浮かぶんですけれども、まあ、今も北海道にいるので、結構雪というのは馴染みがあるんですけれども、僕は先ほど言った通り、スノーグローブは小吉とのなんだろうストーリーを元に書いた曲、友情の曲なので、ここの厚着した君が足跡増やしにいたっていうのはもう紛れもなく小吉のことですけれども、すごくリアルな、この歌詞の中でもすごく情景としては一番リアルな感じが僕はしているので、すごく、自分はお気に入りのフレーズですね。もちろん思いもすごく凝縮されています。改めまして皆さん、2月8日リリースの佐藤光大メジャーデビューシングルスノーグローブ、そしてダイヤモンドダストフュージャリングエグザイル小吉、ぜひチェックしてください。人となりとか今までの自分の歩んできたストーリーとかを、これから全力で音楽を通して伝えていきたいなと思ってますので、ぜひチェックしてください。ということで皆さん、ありがとうございました。